悩み相談。はい。今回ちょっとね、動画をね、撮るか撮らないか非常に迷いましたけど、迷ったら GO。 はい、ということでまたですね、情報商材、この完全バイブルをね、買っていただいた方いらっしゃるんですけど、この情報商材完全バイブルを買うと、この超特典ですね、はい、超特典、50万の高額塾で提供しているノウハウすべて公開、すべて公開。こちらの特典をですね、申請していただいた方から、こんなお悩みではないんですけれどもいただいております。ありがとうございます。現在 X で集客しているのですが、インプが低く誰にも見られてないような状況で悩んでおりました。が、しかし、が、しかし、情報商材完全バイブルを読んで無料プレゼントを用意してなかったということに気づきました。これから無料プレゼントでお客さんの信頼を獲得していこうと思います。気づかせていただきありがとうございます、という俺のメッセージいただきました。ありがとうございます。これ多分ね、初めてかもしれないですね、お礼のメッセージ的なのがここに書いてあるのは。だいたい、すいません、だいたいほぼ 9.99999% はこちらの超特典が欲しくて、超特典が欲しいあまりに、まあ、だいたい適当なんですけどまあちゃんと書いていただく方もいらっしゃいますけど、だいたいあのプレゼント欲しさに適当に書いてるっていう、まあまあ多いんですけど、割合的にはね、まあちゃんと書いていただいてる方もいらっしゃいます。ただその中でお礼はあんまないですね。ありがとうございます。はい、まあ以上で終了なんで、まあここから伸ばしていきましょうもう気づいたっていうことですよね。あのプレゼントを用意、まさかのプレゼントを用意していなかったっていうね。でこれはまあすいません、あの自分がここを申請していた してるからなんとなくわかると思うんですけど、これを僕がね、本を出版した時の裏話ですね。裏話をちょっと暴露しようかなと思うんですけども、この情報商材完全バイブル、僕が出版することが決まって、僕が思いました。おそらく一生にもう二度とないだろう、このリアルの本を出版することはもう二度とないと、おそらく、わかんないですけど多分ないだろうと思ったんですよ。でその時に考えたのが、まあこの本を買っていただく、つまりもう購入もか、まあ友達から無料でもらうってことが多分ないんですよ。クローズドの、もうマニアックな本じゃないですかめちゃくちゃマニアックな本なんでこれを無料でもらいますとかあんまないと思うし、で部数もそんなに出せないと思ってました。でこの集和システムさんから出したんですけど、集和システムさんもこれ発行部数3000部なんですよ。で3000部は売り切ってるんですけど、ただまあ増版もないし、もう何もないんですよ。うん。でまあ集和システムさんがなんでこれ出したかったかっていうと、あのまあ依頼というかね、まあ声をがかかってたんですね。でまあ2人か3人ぐらいに声かけたんだけど、誰も出版しなくて、で流れ玉で僕の方に来て、お話が来て、で本出しませんかみたいな流れ玉でね、知り合い経由で来たんですけど、ぜひお願いしますみたいなねまあ出させてもらったんですけど、この手話システムさんはこの情報商材っていうカテゴライズで本がほとんど出てないですよ。マニアックですけど、だからもうある一定の部数は履けるだろうと、要はライバル不在なんですよ。だから手話システムさんも多くの部数は望んでないけど、ある程度の部数は履けるだろうっていう、そのニッチなジャンルだから、まあそこまで伸びないけどある程度は部数履けるよねっていうところで、まあこのジャンル、まあこの営業担当というかね、まあこの企画した人がまあそんな感じで言ってましたけど、それでまあこの情報商材っていうね、カテゴリーで書ける人いないかって探してたと。でその時に考えたのが、まあこれを買う人って、買ってくれる人って、まあ間違いなく濃いじゃないですか。どう考えても薄くはないですよね。だって一般的に情報商材って聞いたらどうですか、うさんくせなって話じゃないですか。でこれを買う人って2じゃないですか、どう考えても。だからまあ濃いお客さんなわけですよ。これをもう有料で買ってるわけですよね。じゃあここからもし顧客リストが獲得できたならば、
それって、まあ結構見込みに、お客、僕の有料商品を買ってくれる可能性非常に高いよね、と思ったんで、断りきれないオファーっていうのを考えました。この本を手に取って、このプレゼントを申請しないってことがおそらくねえだろうっていう。このオファーをすれば、ね。まあだから当時この本を出版するときに全部自分が出せるものを出し切ろうと思いました。まあそもそももう二度とこのリアルの本出せないだろうなと思ったし。なんでまあこの本にも多分書いてあるかもしれないですけども、無料プレゼントを作るときに、これ僕も勉強したことですよ。習ったことでもあるんですけども、どれだけそのオファーを強められるかっていうのは結構大事なんですよ。プレゼントを作る上で。断りきれないオファーを作れっていうのはよく僕は習ったんですけども、これもだって、どうすか?この本を買いました。50万円の高額塾でね、提供するやつ無料ですよ。50万払いたいです?どうすか ?50 万払いたいですか?多分払いたくないんですよ。どちらかというと。で、それ無料でもらえるんですよ。で、本当に特典もめちゃめちゃ、もうこの100時間超の動画、もう多分ね、150時間ぐらいあると思うんですけど、ちょっと追加もしたんで途中で。多分ね、150時間ぐらいあります。それただですよ。どうですか?断りづらいですよね。それ無料でもらえるんだから。なので、まあ、まあ、ここお礼書いていただいてますけど、お礼書いて、もう問題は解決したけど、プレゼント申請してるわけじゃないですか。これってなんでかっていうと、オファーが強烈だったからですよ。例えばこのオファーがね、なんだろうな。1時間、例えば分かりやすく言いますよ。多分ここの超特典が、30分の動画を1個プレゼントとかだったらですよ。申請してないかもしれないですよね。30分の動画です。例えば30分、しかもその30分の動画が、なんだろうな。YouTube のアカウント登録方法だったらどうですか ?30 分の動画プレゼントですよ。プレゼントなんですよ。で、プレゼントなんだけど、YouTube の始め方動画1本。わかりやすい例でしょ ?YouTube の始め方動画。アカウントの登録方法動画1本。プレゼントします。プレゼントなんですよ。欲しいですか?これなかなか反応しづらいですよね。どうですか ?YouTube を始めてみよう。アカウント登録方法、今なら無料でプレゼント。まあ、すみません。すごい古代に分かりやすく説明してるんですけど。だから、結構ね、これ勘違いする人が多くて、要はプレゼントを作れば、ね、登録があるんじゃないかっていうね。まあ、ここちょっと深く書いてないんであれなんですけど、正直そのプレゼントを作っただけでリストが獲得できるわけではないですからね。ただこれ深く考えてない人っていうのは、プレゼントを作ればリストを獲得できるみたいに思っちゃってる人がたまにいるんですよ、本当に。プレゼントを作ればリストが取れる。なわけないと。なわけないと。すいません。そんな甘ないですね。すいません。そんなに甘い世界ではございません。なので、まあ今ね、SNS の広告とか、まあいろんな広告でリストを取ってる人もいっぱいいる。まあてかそれがまあ 大半なんですよ。リストを獲得する上で無料で獲得するのか、有料で獲得するのか。有料で獲得している人たちっていうのは、お金を払って、なおかつそこにオファーをかましてるんですよね。欲しくさせるようなプレゼントを用意してます。だからそこに欲しくならないようなプレゼントのオファーをしていれば、広告費のダダ漏れです。リストは獲得できません。ね。広告費のダダ漏れですよ。ね、赤字です。だから必ず強いオファーっていうのはしてます。で、プラスもっと細い話をすると、強いオファーとプラス誰にって話です。誰にその強いオファーをかましてるのかっていう。これ結構ポイントなんですけど。強いオファーだったとしても、例えばわかりやすくなれば、ね、これ結構強いじゃないですか、これ。50万面の高額塾で提供してるノウハウを全て公開。強いですよね、オファーは多分。なんだけど、誰に強いって刺さるのかって話なんですよ。これね、小学生にこれ言ってもね、全く反応しないと思いますよ。わかりやすいでね。誰にです。小学生に。小学生に50万円の高額塾で提供しているノウハウを全て公開って言っても、全く刺さんないですね。小学生に。で、その、もし仮にですよ、小学生に強いオファーをするとするならば、例えば、
まあその小学生がね、ポケモンが好きだったとします。ポケモンがめちゃめちゃ。ポケモンカードみたいな。僕がちっちゃい頃はね、ビックリマンチョコだったんですけど、ビックリマンチョコを昔30円で買えたんですよ。僕がガキの頃は。消費税なし。あの、ブドウの風船ガム20円。これね、消費税なしで20円で買えたんで、ブドウの風船ガム5個買えたんです。消費税なしで。5個買えたんです。あと、当たりの10円ガムあったんですよ。当たりのこう、網だくじの風船ガムみたいな。それも10個買えたんですよ。100円で。今買えないですね。懐かしいですね。ブドウの風船ガムと、オレンジの風船ガムと、イチゴもあったかな。それ20円ぐらいだったんですけど。で、ビックリマンチョコ30円だったんです。そういう時代があったんです。今、ビックリマンチョコもどきみたいなのが100円ぐらいで売ってると思うんですけど。だからまあ、昔だったらね、僕だったらその、ビックリマンのシールを、例えば強いオファーですよ。誰に強いオファーを投げるのか。ビックリマンシール、なんと今なら、これを1個買うと30枚ついてくる。めちゃめちゃ強いですね。ビックリマンチョコ30円1個買うだけで。まあもしくはまあ無料オファーだったらね、ビックリマンチョコが例えば10個無料ですとかだったら強いですね。行列並ぶと思いますよ。ビックリマンチョコが欲しい人、あのシールが欲しい人は。今ならビックリマンチョコが10個無料です。マジでみたいな、みんな並ぶでしょうね。強烈なオファーです。だから今風で言うならば、例えばポケモンカードですよね。ポケモンカードが今だったら30枚無料ですみたいな。ポケモン大好きな小学生からすると、ポケモンカードをめっちゃ集めてますよって小学生からすると、目から鱗ですよね。30枚を無料でもらえるのみたいな話ですよね。でもこれね、小学生にとっては強烈なオファーかもしれないけど、ポケモンカードに興味が全くない大人にそれをオファー出したとしても全く強烈じゃないんですよ。でもね、ポケモンカードのレアカードを転売してますとかね、ポケモンカードのレアカードをで儲けてますっていう大人からすると結構強烈かもしれないですね。もしかするとその30枚無料の中でレアカード入ってる可能性があります、てか入れてますみたいな。どうすか。多分ね、行列並ぶかもしれないです。転売ヤーの行列が並びますよね、多分。いや、30枚無料です。さらに言うと、100人に1人の確率で、レアカードの、時価総額いくらのカードが入ってます。例えば YouTuber がそういう企画をしたとするならば、ヒカルくんがその企画、もしくは、ヒカキンとかね、ヒカルくんがそういう企画をしてね、今僕が持ってるポケモンカード、この、例えばヒカキンさん一番レアなポケモンカード、何千万だったかな、何百万とか持ってるんですよね、確か。これを、もうね、あの YouTube 登録1億人 YouTube チャンネル登録突破記念、僕が所有してるポケモンカード排出します、な、宝くじ網だくじしますみたいな、そこに忍ばせますみたいな、まあ、行列っすね、行列。ポケモン転売屋、ポケモンカード転売屋、行列っすよね。もう長蛇の列っすよね。まあ、そこに付加価値もね、ヒカキンに会えるとか、付加価値も乗っかったりとかね。なんで、その光景を YouTube で撮ってバズる、再生数を稼ぎたいっていう YouTuber もみんな行列並んで、今並んでますみたいな動画も撮るだろうし。どうすか。だから誰にどんなオファーを流すのかっていうのがすごい重要です。ターゲットは誰ですか？ターゲットは誰ですか？どんなものに興味関心を持ってますか？その興味関心を持ってるターゲットに対して断りきれないオファーを考えるっていうことがめちゃくちゃ重要ってことです。だから先ほど小学生で、ターゲットは小学生で、なおかつポケモンカードに熱狂的な、興味を持っています。そこに対してポケモンカード30枚無料、100枚無料です。さっき強烈なオファー、断りきれないオファーになりますね。だからこのプレゼントを作るときに、まずこの2つのポイントを絶対に考えないといけないです。誰に、ターゲットは誰ですか？そのターゲットはどんなものに興味関心を持ってますか？そこに対してどんなオファーをぶつけると断りきれないオファーになりますかっていうことを考えて構成してプレゼントを作っていく。オファーを作っていくってことです。でも結構ね、みんなね、あとここも、
勘違いしちゃうんですけど、プレゼントの中身にフォーカスするんですよ。でも中身も大事ですよ。中身がカスカスだったらそれはダメですよ。なんだけど、一番大事なのはコンセプトなんですよ。誰にどういうコンセプトをぶつけるのか、オファーをぶつけるのかなんで、このそこをまず考えるんですよ。大事なのは。だけど結構ダメなパターンとしては、プレゼントの内容を考えて、なんだろうな、パッケージを考えず、コンセプトを考えず、内容を考えて内容を作り込んじゃうんですよ。これダメね。これほんとダメです。有料商品も一緒です。有料商品も商品の中身ばっかり気にして中身を作り込んじゃうんですよ。いや、一番大事なのは表上の表面のコンセプトなんですよ。どういうパッケージにするかなんですよ。で、誰にそれを見せるかなんですよ。で、ここが外れたりとかずれちゃうと、どんなにいい内容の無料プレゼントのコンテンツ作ったとしても、どんなにいい内容の有料商品作ったとしても売れないです。反応しないです。わかります？だから、例えば、ターゲットがずれてるとしましょう。ターゲットがずれてたら、これ内容いいですよ。断りきれないオファーですけど、ターゲットずれてたら反応しないでしょ。小学生が反応しないですか、これ。絶対登録しないですよ。とか。あとは、ターゲットは合ってるんだけど、コンセプトがずれてる。ちょっとそのターゲットが反応リンクはしてるんだけど、ちょっとずれてる。欲しくなんないようなコンセプトですよね。だったら反応しないだろうし。なんで、そこだけはちょっと勘違いしちゃいけないよって話です。プレゼントを作れば、リストが取れる。そんなことはありませんっていうね。だけど、プレゼントこんなに頑張って作ったのにリストが取れません。あるあるです。頑張ってプレゼントこんなに作り込んだのに全然リストが取れないんですよ、吉谷さん。あるあるです。勉強してください。そこがずれてたら本当に取れませんから。マジで取れない。誰にどんなコンセプト、オファーをぶつけるのか。これも頭にぶち込んどいてください。これをぶち込まないと、なんでダメかっていうと、もうね、頑張った分損します。もう頑張って作り込んで、これは作り込んだぞって思ってるけども、全然リスト取れないっていうね。ああ、やっぱりコンテンツビジネス難しい。やっぱりコンテンツビジネス私には無理だって挫折しますので。それはそうですよね。頑張って何十時間もかけて作ったのに全然反応ないんですよ。普通の精神だったら折れますね。ポキって。こんなに頑張って作り込んだのに全然反応しない。精神ポキってやられます。でも再起不能になります。普通だったらね。普通の人はもう再起不能です、これで。俺には無理だ。才能がない。センスがない。やっぱ俺には無理だ。稼げる人は一部の人だ。リストが取れる人は一部の人だ。自分には才能がない。センスがない。やっぱ稼げない。リストも取れない。無理だ。集客できない。稼げない。終わりです。精神やられます。やめてください。そうならないように、そうならないように忠告しておきます。大事なのは誰に。もう100万回でも言います。これ本当にみんなできてないですからね。うまくいかない人、これはもうやっちゃうんで、マジで。で、挫折するので。あなたは誰にそのプレゼントを届けるんですか？その誰っていうのは、どんなことに悩んでるんですか？どんなことに興味あるんですか？どんなものだったら欲しいのか？そこからコンセプトを作っていくんですよ。これは欲しいよね。これ断ったらバカだよね。例えば、めちゃめちゃウインナーが好き。ターゲットね。小学校5年生。小学5年生のちょっと小太りの感じね。小学5年生のちょっと小太りで、唐揚げめっちゃ好きですと。唐揚げめっちゃ命ですと。もはやあだ名唐揚げくんですよ。あだ名唐揚げくん。もう唐揚げめっちゃ食ってるみたいな。唐揚げ大好きです。わんぱくです。ね、だいたいその、こんな感じで。身長こんな感じで。もう、顔もちょっとこんな感じで。もう唐揚げだろう。お前唐揚げだろ。そうです。僕が唐揚げくんです。みたい。させん。ちょっとね、バッテリー切れました。させん。途中で。バッテリー残量見てなかった。熱中して熱狂して、バッテリー残量を見落としました。それぐらい今モードに入ってね、ゾーンに入って熱く語ってましたけど、唐揚げくんの話ですよね。あだ名唐揚げくんですよ。
わんぱく小学生5年生。ここまで具体的にイメージができて、具体的にリサーチができてて、そこに対して唐揚げ100個食い放題。もうね、断りきれないですね。もうよだれ垂らしながら何でもします、多分何でもしますよね。そんなに食えるの、唐揚げ100個もいただけるの無料で。何でもやります登録もするし、お手伝いもしちゃう。ね。皿洗いもしちゃうでしょ。ね。部屋にもしかしたら、ルンルンして、唐揚げ100個食えるぜつって掃除機もかけちゃいますね、その子は。おそらく。トイレ掃除も頑張ってしちゃう。唐揚げ100個食えるからね。唐揚げ命ですから。そう。これね、実はね、YouTube でバズってる動画があって、唐揚げをなんか美味しく食べるみたいな、紙動画があるんですよ。まあ、鬼なんかね、唐揚げくんみたいな顔の子なんですけど。多分ね、でももう成人、それバズった動画が、1000万回ぐらい回ってるかな。多分ね、唐揚げだと思うんですよ。でも唐揚げをめちゃめちゃね、世界一美味しく食べてるような映像なんですけど、確か。昔バズったんですよ。めちゃくちゃ。めちゃくちゃバズってます。唐揚げうめえみたいなの食ってるだけなんですけど。それめっちゃ昔バズりまして。多分ね、多分唐揚げだったと思います。おにぎりだったかな。いや、唐揚げだよな。多分ね、ちょっとまた見たいですね。ね、ちょっとね、中毒性があります。動画。めちゃくちゃ中毒性があるので、多分、同じ人が何回も再生したと思います。唐揚げをね、世界一美味しく食べてんじゃないかみたいな映像なんですけど。なかなかいい映像ですよ。そうだ。これ、ちょっとね、唐揚げだったら、じゃなかったら申し訳ない。その動画、めちゃめちゃちょっとね、中毒性がある動画シェアしておきますんで、よかったら見てください。その子に唐揚げ、じゃなかったら申し訳ない。多分ね、僕の記憶だったら唐揚げだったような気がするんですけど、多分1000万回ぐらい、500万だったかな、かなり結構回ってるんですけど、確か。ちょっと探して、この YouTube の下に、ちょっと見たくなったでしょ？どうすか？そう、唐揚げくんの、その映像にちょっと興味持ってきました？まだ持ってない。まだ持ってないなら僕のトークがちょっとダメですね。まあ、あとはね、これね、ちょっとレベルが高いんですけど、興味がなかったとしても、その興味を出させるっていう方法があるんですよ。で、今の僕のトークでね、その唐揚げくんのその男の子の映像をちょっと見てみたいなっていう。僕は無料ですからね。ワンクリックで見れますから。ワンクリックだったらどうすか？したいと思いません？行動したいと思いません？どうなんだ？そう、世界一美味しく食べる唐揚げ映像。無から有を作るっていうね。興味がなかったんだけど、そのトークで興味を出させて行動を促すっていう方法もあります。これは、いや、セールスレターですよね。僕は今トークで言ってますけど、その LP をしっかり作り込んで、その LP を読むと、興味はあんまりなかったけど、めちゃめちゃ興味が出るような作り込みをすると。ね。でもこれはまたコピーライティングの話になって、ちょっとまたテクニカル的なところで難しい話が出てきたりとかするし、この動画で全部お伝えはできないので、コピー勉強してください。コピーね。もしくはトークですね。トークかコピーどっちかです。でも大体はリストを取るんだったら LP ですね。LP で欲しくさせる、ちゃんと書けるかどうかっていう、これはコピーライティング勉強しないとダメなんで、このまあ、プレゼントの中にもコピーの話も あると思うんですよね。いっぱいあるんで。うん。コピーライティングの話も多分入ってると思いますんで。まあ、ぜひ。まあ、この本の中にもね、コピーライティングの話はもう入ってますので、コピーライティングは勉強してください。まあ、僕みたいにこのトークでブワーって言うっていうのは、あんましたいと思う人いないと思うんで、顔も出したくありません。ペンネーム。で、まあ、自動で仕組みで稼ぎたいみたいなのが一般的なニーズなので、どうすか？僕みたいに顔出して喋りたいですか？あんまりないんですよ、ニーズ。一部の人はたまにね、パブリックスピーク勉強したいとか、一部の人はあったりとかするんですけど、大体は顔出ししたくない、自動化で稼ぎたいみたいなのが一般的なニーズなんですよ。で、ここなので、多分おそらくね、そういうニーズだと思ってると思います。ってなってくると何を勉強しないといけないかっていうと、セールスレターだったりとか、まあ、リストを取るんだったら LP の作り方ですね。ただこの LP の作り方もここに書いたりとかしてますし、セールスレターの書き方とかもここに書いてあるんで、何ページだ、多分ね、 LP の作り方は書いてあると思いますよ。LP の作り方多分ね書いてあると思います。
あ、すいません。LP というか、セールスレター。第5章、セールスレターですね。このセールスレターっていうのは、その有料商品をセールするのか、これもちょっと、これもちょっと概念的に頭に入れといてほしいんですけど、無料プレゼントをセールスするっていうマインドセットってないんですよ、みんな。無料だからもらってくれるだろうみたいな感じのマインドセットなんで、違うんですよ。無料の商品を売り込まないといけないんですよ。無料の商品を欲しくさせないといけないんですよ。そういう概念ってないんですよね、ほとんどの人。無料プレゼントを作れば無料だから受け取ってくれるだろう、バカかと。そんな甘くねえよっていう話で。無料のものだからこそめちゃめちゃ欲しくさせて売り込んでいかないといけないですよ。もう有料の3倍ぐらい欲しくさせないといけないです。だってなんでそういうふうに僕が言ってるかっていうと、リストが取れないと仕組み回らないでしょ。そもそも論として、自動化で売りたいんだったらリストを取らないとそもそもその仕組み発動しないので、だから有料の商品を自動で売りたいんだったら絶対リスト取らないと無理なんですよ、当たり前ですけど。だからそのまずリスト取らないとそれ仕組み発動しないので、有料の商品の3倍ぐらいの気持ちで作んないといけないですよ、マインドセットとしてはね。だから無料の商品を絶対売るって感じですよ。無料の商品を絶対売り込んでいくっていう、絶対断れない、この無料の商品だったら絶対売れるだろうっていう、もうこれぐらいの感覚で LP を作るって感じです。ただし、この感覚で初心者の人はまず作らないですね。そのマインドセットもないし、そういう考え方ないので、いや本当に先ほど言った通り、無料プレゼント作ればリスト取れるだろうっていうね、お花畑になってますんで、そんなお花畑ではありません、現実世界はね。無料のティッシュでも受け取ってくれないんですよ。みんな有料のティッシュ買うじゃないですか。ティッシュがない部屋、家ってあります？男性は絶対無理ね。ベッドに絶対ティッシュあるから。あ、まあそれは言わせないでほしいんですけど、男性なら確実にベッドにティッシュは置いとく。それぐらいティッシュは大事なんですよ。だけどそれぐらいティッシュは大事だし、有料で買ってんだけど、無料のポケットティッシュ受け取らないでしょ、全員が。無料なんですよ、絶対使うんですよティッシュ。だけどみんな受け取らないんですよ、全員有料でティッシュ買ってるはずなんですよ。ベッドに置いてあるなんです、置いてあるはずなんですよ。だけど受け取らないね、ポケットティッシュ全員が。もう仕方ですよ、忙しくて仕方、ね、そんなもんなんです。だから無料だから受け取りますみたいな考えを持ってるんだったら、それは撤廃してください。無料の商品を売り込んでいく、まあもちろん前提条件として大事なコアベースとしては、誰にどんなオファー、どんなコンセプトをぶつけるのか、これがコアベースです。テクニカル的な要素に関しては欲しくさせるってことですね。うん、そのセールスレターも、もう無料のセールスレターでしょ、まあ、一般的には LP ね、ランディングページみたいな言い方しますけど、もはやもう無料を売り込んでいく、欲しくさせるっていう、それぐらいの LP、 強烈な LP が作れれば、まあちょっとまあなんかなんだこれって見るだけでどんどん欲しくなっていくみたいな話ですよね。それでもコンバージョンレート高められますので、ただ一番最初のコアベースができていれば、もうポッとやっただけで、だから唐揚げくんにね、別にそのすごいセールスレターいらないんですよ。誰に、唐揚げめっちゃ大好きです、唐揚げ命ですっていう子に、あ、唐揚げ100個で無料であげるんだけどどう、いや欲しいですってなるから。もうコピーはね、コピーライティングは唐揚げ100個無料でいけるんですよ。唐揚げ100個無料で反応取れるんですよ。そう、誰にとそのオファーが絡めばね、なんかコピーそんなに必要ないんですよね。なんだけど結構それ難しかったりするんですよね。だって元々お客さんのターゲットがその見えてなかったりするんで、お客さんのアンケート取ってません、お客さんのリストがありません、だからお客さん透明人間の部分もあるわけですよ。それはこれからリスト取ってたら、アンケートとか取ってどういうそのニーズがあるのかってめちゃめちゃやればいい話なんだけど、最初の段階でお客さんいないので、うん、なのでそのテクニカル的な部分でカバーしていくっていうところも大事ですね。うん、はい、ということで結構大事な話しましたけど、よろしいでしょうか。はい。これ気をつけてください、本当にね。無料プレゼント作っただけでリストは取れるということではありませんので、そこだけは本当に勘違いしないでください。で、あと無料プレゼントを作り込む前にもっと大事なことありますので、そこが欠けて作り込んじゃうと、失敗する確率高くなっちゃうんで、
そこはちょっと避けるようにしてください。はい、ということで動画の方は終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。